イでねお金交換するときねこれ100ドル札あると20ドル札ある、うん、国によっては、うん、なんかこっちで買えた方がレートがいい、レートがいい。例えば今タイね、タイだと大きいこの100ドル札とかの方が、うん、レートが結構違う。そうそうそう、うん、こう1ドルは 30.80 ぐらい、 30.80 やばいね。1バーツ変わる、うん、1バーツぐらい変わるから100ドルだと100バーツ300円ぐらい。そうそうそう、これかこれか違う。タイは大きいお金持ってた方が買いやすい、うん、そうだね、100円、うん、100円、100ドル、100ドルとか、うん、でアルゼンチンもこれだったね、うん、でも別の国はこれはあるとなんか交換できない、うん、あの両替できない。ボリビアとかだったら両替しない。そう、100ドルだともっと低いからお金が、うん、あんまりみんな受け取らない。だからこっちじゃないと使えない。そうそうそう、だから本当に国によって。じゃあ今タイにいるから、うん、こっち交換する。じゃあこれを使って交換します。はい、200でよ。パスポートで、パスポートを出して。両替ってパスポート出すんだっけ？日本だとさ、ID、うん、そうそうそう、ID が出すよ。まあ、これで1000、2000、3000、4000、5000、6000、150、はい、こんな感じ。って感じで、もういろんな両替所あるから、ね、いろいろ回った方がいいよね。そうだよね。うん、それはどれもなんか200ドルぐらいにしといて、もっと必要だったら今のレート覚えておいて別のとこで買えたりする。そう、全然変わるから。全然変わる。 OK、 レッツゴー。はい。